まずね、私が起きます。で、スイちゃんが起きます。ノエルも起きます。ミコチ起きませんですよね。ミコ最後だっけ、そんなことないミコ。スイちゃんのこと起こさなかったっけ、起きなよ。それは最後の朝。で準備してご飯食べ行って食べた、美味しかったね、ご飯めっちゃ美味しかった。え、何が一番美味しかった？なんかね、パンケーキがうまかった。パンケーキ食べたい。みんな食べてないの？いや食べたかったんだけど、いっぱいになっちゃって、ね、ノエルしか食べてない。いや私も食べてよ。ノエルしかもさあれやね、おかわりしてたよね、パンケーキしてない。いや3枚ぐらい食べたよ。うまい。何が美味しかったかな。ミコはね、あのね、あのお味噌汁、あ、美味しかった。いいね、やっぱり日本の。美味しかったね。いや、そう、お腹空いて、もう誰もがご飯を食べることにしか集中できなかったから、何も考えてなかった。食べなかったよ。しかも申し上げると、会話もほぼゼロだった。そう。食べることに必死で。USJ は戦争だからさ、もうみんな無言で、急いで行こうみたいな感じだった。そうそう、急いで食って、急いで行かなきゃっていう感じだったからね。確かに。それで私が一個、あの、ご飯の盛り方で思ったのが、ガチとフレアは、あの、味噌汁とか豚汁とか汁物が出た時に汁多めにするんだけど、そこありそうな、みこちはめっちゃ具が多かった。そんなとこ見てた。すごい細かくなと思って。そう、なんか私が、あの、具いらねえな、味噌汁人参入ってるいらねえと思ってさ、なんか避けてたやつがもうごっそり入ってたから、めっちゃ盛るやん。里芋死ぬほど入れたかも。里芋でも私も里芋は 5、6 個ぐらい入れたよ一人で。いやマジで豚汁美味しかったね。美味しかった。飲んでねえわ。飲んでない。パンケーキ食ってたわ。パンケーキ食べてたね。あとはね、お魚が美味しかったね、スイちゃん。美味しかった。めっちゃ私とフータンしか食べてない。ねえ。食べてない。うん。なんか骨が入ってる。やばい、お腹空いてきた。ちょっとご飯の話やめ。お腹空いてきた。やばい。入ろう。入ろう。そろそろ USJ行こう。はい、USJ入った。たらーん、そんな音すんの？うん。イエーイ。はい、はい、うーぽんぽん。うー、せーの、ゴーゴーレッツゴー。